的な人なれ。してるね。今一緒になりました。ポコ仲良くしてあげてね。典型的な人慣れしてないタイプですね。これからね、この子がどうなっていくのか楽しみです。じゃあね、白い子がクッションの中に入ってくれました。なんか音がしてるね。そしてね、優しく見守ってくれています。ちょこっとずつね、慣れてきました。ご飯食べたくなったみたいです。そしてね、この子は相変わらず裏に隠れていますのでね。この子は大丈夫ね。お腹ついちゃった？どうしたの？逃げちゃった。大きく見えるね、やっぱりちっちゃくても。ニコバイパチ待っとるで。